どうも、最近動画制作のやる気が戻ってきた霊夢です。今回もローラーでスーパー着地していくぞ。マリサだぜ。行くぞー。私ね、このスプラトゥーン2試写会をやってて思ったことがあるんですよ。ほうほう。あー、早く発売してほしいなー。アームズ、イカじゃねえのかよ。なんてったって私がスイッチ買ったのはこれ目当てですから。これスプラトゥーンの動画なんだけど。私タイマンで戦う操作が簡単なゲームが大好きなので、とても期待してます。今画面に映ってるゲームと真逆なんですが。さて、スペシャルが溜まったのでスーパー着地しますか。この動画いつもそれだな。ローラーしか使ってないしね。あそこにいるチャージャーも倒さないと。やったぜ。それでアームズの話の続きなんだけど、まだ終わってなかったのかよ。1月くらいにあったスイッチのプレゼンでこのゲームが発表されたんだけど、その時こう思いました。プロデューサーの声めっちゃ面白いなぁ。そこかよ。ちなみにウプ主の声は宮野守にそっくりで。嘘つくな。真面目な話、イケボに生まれてたら普通に声実況してましたよ。やっぱ嘘じゃん。まあそもそもウプ主女だしね。それも嘘じゃん。とにかくそこにいるマニューバ倒さないと。避けられてるぞ。当たったのに。死んでもいいゲームなんてぬるすぎるぞ。カッコつけても私はお前の間抜けな姿を忘れないぞ。あ、許さんぞ人間のクズめ。お前が間抜けなだけだぞ。それでアームズの話の続きだけど、もういいよ。わかりました。じゃあ、ウプ主の好きな仮面ライダーの話します。プラトゥーンってなんだっけ。あ、ちょっと待ってて。話を戻すと、ウプ主の好きな仮面ライダーはこれで。マジレンジャーじゃねえか。この黄色いやつマリサでしょ。黄色い魔法使いってとこしかあってねえよ。でもあとツッコミ属性加えたらほぼマリサじゃん。言っとくけど、このチャンネルにあるマイクラ動画では私ボケだぞ。あれ、いつ更新されんの。もうすぐ。危ねえ。さっきはチャージャーにボコられたけど、今度は倒す。やったぜ。右に敵が潜伏してるぞ。それはそうと、現在私悩んでることがありましてね。なんだ言ってみろ。このチャンネル、ウプ主のイメージイラストがないんだよ。くっそどうでもいいことだった。よそみたいな本物より1万倍かっこよく描かれてるイメージ画像欲しいって四六時中言ってるよ。もうそれ自分で描けばいいじゃん。自分で描いたらこんな感じになったらしいよ。宮野守じゃねえか。そもそもこれどう考えても自分で描いてないだろ。ということなんで、イラスト募集中です。宮野守じゃなくてもいいですよ。宮野守はダメに決まってんだろ。残り20秒を切ってるし、余裕があるから塗りに専念しよう。この試合ほぼイカと関係ない話しかしてないな。つうか前言ってた小学生にもわかりやすいネタが一個もなかったぞ。大丈夫、中学生もわかんないから。もっとダメじゃねえか。お疲れした。お、これは圧勝だぜ。今回は立ち回りもそこそこよくできてたと自負している。それじゃあ次の試合行くぜ。よし、僕だってかっこいいところ見せてやるぞ。ってことで今回は私がやるぜ。やってんのはウプ主だけどね。寝たいこと言わないで。そういえばマリサ、前回の罰ゲームのことなんだけど。なんで覚えてんだよ。忘れてくれよ。確か感度3000倍のお薬を飲むってことで決まったよね。決まってねえよ。あとそれはマジでシャレにならないからやめてくれ。この件に関してこんなコメントが来てました。マッシブーンにもポケモンバトルで負けたら感度3000倍でお願いします。いや、なんで俺にまでバカしてんの。そもそもこの動画からボケチャンネルの動画を見た人は、俺が出た瞬間に頭にハテナマーク出てるぞ。他にもアルテウスとか出たりするよ。ますます意味がわかんないよね。まだ発展途上だから多めに見てくれ。胸が？ちげえよ、チャンネルをだよ。ちなみに私はマリサの冗談みたいな死に方を見逃してなかったよ。恥ずかしいから忘れて。もう無様な姿は見せられない。頑張るぜ。うわ、敵が二人も来た。やめて、殺さないで。やばいって。ふざけるな。ああ、もうめちゃくちゃだよ。待たせたな。敵に突撃するのはやめよう。平和に色を塗ることから始めよう。今塗り面積で負けてるから敵が来なさそうなとこでスペシャル貯めるのが良さそうだね。
それで罰ゲームのことなんだけど、できるだけ軽いので頼む。今日食べる食事の塩が全部砂糖になります。いや地味すぎるだろ。ちなみに今日のご飯はラーメンです。虫歯になりそう。食後にケーキもついてきます。糖尿病になりそう。うお、あぶね。上にマニューバがいるな。射程圏内だったら下にいるローラーが有利だぜ。マリサ、もう一人のマニューバが降りてくるよ。さすがスーパーチャッチだ。敵陣に乗り込むぜ。だいたいここに降りてくるし、全員キルする気持ちで居座る。なんちゃって。知ってた。しかし下の死角からバシャバシャしてれば有利なのは変わらない。ここで二人足止めしとけば味方も塗りやすいかもね。ってちょっとなんだ今の動きは。これでどうやって戦えばいいんだ。待たせたな。うまいマニューバはステップを巧みに使ってくるな。何気に着地隙をステップで減らしてたよね。見てられないぜ。待たせたな。やばい、このままじゃ負ける。とりあえずキルだ。よし、そこのヤツも全員死んどるやんけ。珍しいこともあるもんだね。お疲れした。まあ、珍しいもん見れたしよかったってことで。というわけで、今回の動画はここまでです。次回もまた見てね。ここまで見てくれたみんな、どうもありがとう。チャンネル登録、Twitter のフォローは、お済みかな？まだ済んでない方は、登録してくれるとありがたい。